嫌がらせでまた編集止められてる。くるくるになってるでしょ。たった1分56秒までしか編集させない。ここで止められた。で、これはね、17分の動画。ちなみに今、これだね。Google Chrome でタブが1、2、3、4つと、この編集アプリ。Google Chrome だけじゃなく、Google Chrome で2、3個ウィンドウ出して、タブ5、6個出して、もう一つあそこに Firefox で、多分2、3個出して、ウィンドウ出してて、1時間以上の動画も全然、編集できますんで、今のパソコン。確実に、嫌がらせで言論弾圧でパトチンカーでひき逃げしていって23条通報を乱用した連中が都合悪くて、そんな情報も出されたくなくって、私のこんな程度の言論も連中には都合悪くって編集妨害で、味方側、連中が味方側で私の言論まだ出さないでって止めてるんじゃないから、これ。私のパソコン、見られまくり、傍受されまくりの脆弱性の、高いパソコンですから。余裕で。多分 CIA とか、世界各国の諜報機関とか見てるかもわからないって思うぐらい。CIA は見てるかもしんないけど、集団ストーカー被害者だから。他の世界各国の情報機関見てるとは思わないよって。まあそんな感じだろうけどね。ただ、これを出せばちょっと信頼性上がるんじゃない？私、死刑だ3301知らないですよ。知らないけど今こういう風にチョイスして、つってやってるんね。で、それこういう風に止めてきてる。もうこれやられちゃうと、連中のクラッキングだから。また再起動してやらなきゃない感じだね。アプリだけ再起動か、パソコンまで再起動か。で、それを何回も繰り返させて、少しでも、先に進ませない。それからさらに、今何十時間も寝て起きたところなんだけど、寝起きすげえ具合悪かったけど、今少しずつ良くなってきてるけど、つったらまた嫌がらせで脳に頭痛になる電磁波攻撃してきてる。ろれつも今ちゃんと回ってない状態だけどね。すっげえ四六時中嫌がらせしてきてる。こうやって言論弾圧してんだね。世界各地でこいつら。世界各地っていうか、私世界各地まで視野が広がってないから今。日本全国で集団ストーカー被害者様たち、それから自覚してない集団ストーカー被害者様たちに対してこういうこといっぱいやってんだねこいつら。とりあえず以上。もう再起動とかするわ。